さあ今日は長井市に来たよ。今日はねここで YBC ラジオの生中継。はい、今日はこれです。沖多摩障害学習プラザっていう場所なんだね、ここはね。お、今日ご一緒するよろしくお願いします。うっしーです。うっしーです。こうやって勝手に映しちゃうっていうね。よろしくお願いします。あら、始まる直前に来ちゃったよ。直レポお願いします。すいません、直前に来ちゃった。始まるのに芋にゲット。目の前は比較的平坦なコース、長井白河線、南西信号を取りまして、一路防衛。さあ、続いては、はい、宇野健さんこと、宇野健太郎さんにお越しいただきました。あら、同じ吉本芸人。あれ、我々の2年ぐらい先輩ですよ。いや、2年も、3年先輩です。3年か。宇野さん、よろしくお願いします。お願いします。はい、どうも、元気というコンビの宇野健太郎です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。宇野さん、したというわけでありがとうございました。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。違う違う、スタッフさんから今日ね、ここね、あの尺調整だから短めにそれさ、俺ごめんなさい、出る前にもうあの押してるんでよろしいでしょうかって言われて、あなたたちのラジオがあるから、はい、フルじゃなくてハーフにわざわざして早く終わらせてここに来て、なんで時間を押してるんだよ。あの宇野さんとはですね、僕はデビューして間もない頃からもうお世話になってます。お世話になってます。ルミネ座吉本とかね、うん、一緒に出たりとかね。そうなんですよ。懐かしいね。ちょっとだから3年も差があるのに同じ舞台出てたってことは、多分僕らの方が実力があるんだけど、どうしようもない。これどうしようもない。なんてこと言ってくれるんだ。そんなことです。いただいた焼き鳥の缶詰。炊飯。海苔とネギとマヨネーズかけてみたぜ。昔うなぎ屋さんでバイトした時に作ったお吸い物を真似してみた。だしと塩とうまみ調味料だけ。あとネギだね。いただきます。あ、うまいね。これうまいぞ。マヨネーズなくてもうまいけど、あったらあったでうまいな、これ。さあ、仙台駅前、パルコのとこですね。パルコの前に来ております。今日は、オーバンデスさんで、単独ライブの告知をします。ひくみさん、よろしくお願いします。センターマイクの前で喋ります。ディレクターの田村さんです。めっちゃ撮ってますね。YouTube です。見てます。さあ、私方の主婦さん、芸能人も30秒なんですよ。それではデカンタイム。どうも、宮城県住みます芸人のバクコメでございます。今週末土曜日10月26日になんと我々バクコメ単独ライブをやらせていただきます。はい、午後5時開演、場所は仙台市シルバーセンターでございます。おかげさまでチケット残りわずかですので、ぜひ当日券もお求めください。よろしくお願いします。というわけでテレビの前の皆さん、いきますよ。せーの、アレバー。いや、お前のギャグ知らないんだよ。そうですか。手をこうやってペロッとめくって、せーの、アレバー。ライブの告知してもらいます。YouTube やってるんでよろしくお願いします。ライブの告知です。あ、そうですか。失礼しました。今週はどうぞ。さあ、本日は平本君に来てもらって YouTube 缶バッジのデザインを今一緒に考えております。あれ、まあしてるな。ちょっと気持ち悪いのかな、この点。とりあえずこんな感じで可愛いんじゃない。 YouTube 手もあれまで、まさかの山形蔵王まで来て斉藤さんにまたお力借ります。缶バッチ作りましょう。缶バッチマシーン、はい、こうやります。はい、でこうこう移動します。はい、移動して移動して下まで下がると、グッと、で完成。なるほど、チャックした。そしたらこれを上
これが実行。日本こうしてないと。はい、乗っけまして。それで。それで、はじ。ああ、怪しい音してるな。ムシャリンって言ったら。いや、上げてみて。あ、失敗してる。ブルー浮いてる。こんなになってる。ライブの稽古も教えられないのに、夜な夜なこんなことやってるの。この時間は仙台市宮城の中華そば一休の提供でお送りします。エーターナルプレイよろしくお願いします。いやー、 Mac アップデートしたら、うん、ワードとパワーポイントとエクセル、うん、全部使えなくなったわ。どういうこと？使えなくなるって、ね、これね、僕 MacBook Pro の2012年バージョンの使ってるんですけど、はいはいはい、まあ、最新の OS にこうアップデートしてくださいみたいな、うん、ありますね。でアップデートしたんですよ。はいはい、パソコンにしてもスマホにしても定期的にね、なんかあの侵入禁止みたいなマーク勝手についてうわ何それと思って、うん、言えよそれ先に、アップデートするときにこれ使えなくなるって言ってくれよみたいな、うん、アップデートしちゃったらもうあれダウンデートできないんでしょ。あれ、いや、できないよ、そんなできないよ。で誰がして得するんだよ。ダウングレードできないじゃん。あれないんだよそんな。うわ、1万6000円もかかるんだよそれも。うわ、お前それだったらアップデートしねえからちょっと言えよ。そうだよな。なんだよそのギリギリまで待つよ、うん、いやあれは知らない機能だらけだわ。iPhone、まあいらない機能多いけどな。いらないのも多いな。この間ストップウォッチの機能で、うん、俺デジタルのバージョンしかないと思ったらスライドしたら、うん、アナログなストップウォッチ出てくるんだね。どういうこと？気持ち悪いわあれ。アナログどういうこと？気持ち悪いと思って。アナログのストップウォッチ出てくるんだよ。アナログのストップウォッチあるじゃん、昔の、うん、だから自分の一回あの携帯でやってみたらいいわ。携帯のストップウォッチ機能で、うん、でデジタルのやつ出てくるから、うん、それを左にスライドすると、うん、見たことねえ、なんかストップ落ち出てくるから。どうやって戻すんだって俺で最初テンパっちゃった。へえ、やってみよう。こんなに入って100円だったキュウリ、